田村です。今までね、食のチャンネルでずっとやってきたのに突然ディープな、格闘技話になってしまって、まあ田村狂ったかと、まあ、そんな感じに思われる方もいらっしゃると思いますけども、実はねこの表面が私、明るいんですよね。まあで、まあ何でもありのチャンネルということで、興味のない方はスルーしていただけたらと思ってます。テーマは、朝倉未来選手は令和の足原秀幸先生になれるかっていうお話ですね。で、今回のお題として、朝倉未来選手ね、あの喧嘩柔道足原秀幸先生のようなね、歴史に名を刻む天才カリスマになり得るかっていう、まあそういうテーマですね。で、今回のね朝倉選手残念でしたけども、前回の動画でね、朝倉選手に注目していたと言いましたけど、まあ他の人に言わせればね、そりゃ当たり前だと、今評判のね朝倉未来だから注目して当たり前だろうって、まあそういうふうに思いますけど、実はね私彼には全然興味なかったんですよね。で、今まで本当全く興味なかったんですよ。で、一つはね、体見てね、フィジカル的にさほど鍛えてないなみたいな点でね、まああまりピンとこなかったっていうのがあったんですけど、まああんまり何とも思ってなかったんですよね。ただね、同じ YouTube やってる人間として人気を博してるっていうのを聞いて、まあ少し見てたらね、まああの前ね彼の経歴から見た状況と違って、もう凶暴でも何でもなくて頭も良くてね、他人とね良識持って接するっていう、そういう物腰もね持っていると。で、いろいろとね悪さやってきたけれども、良き方向に進むための人生経験を着実に積んでいるなと、まあそんな風に感じて、まあ今はいたんですよね。まあ、それはそれでね、めでたいし、応援したいとも思ったんですよ。で、実際に動画も面白いし、鍛えているようには見えなくてもね、まあ、実践で磨くという、まあ、そういう面白い人だなと、だんだん少しずつ興味は持ってきて、で、あまり経歴とかもね、知らなかったんですけど、まあ、なんかのね、格闘技経験、何なんだろうなという、まあその辺正体不明な感じだったんですよ。で、喧嘩術のみなのかなと。で、そういうのあんまり好きじゃなくてね、まあ何年か、ね、何らかの格闘技のね下地が欲しかったっていうんですけども、よくよく調べてみたら、あの極真空手やってたっていうことも分かって、そしてなんと相撲もやっていたという。これがね、幼少の頃、小学生ぐらいの時からやっていて、で、外国の格闘技の経験は、ボクシング、レスリングっていうのも未経験。で、キックボクシング、柔術も未経験で、ボディービルも未経験と。逆にね、興味を覚えたんですよ。その下地でね、まあ、総合格闘技系武道の全道会に入ったと。まあ、そういう話らしいんですけども、まあ、正確に言えばね、西洋の格闘技の匂いより、全道会の試合を見る限りは日本の武道っぽいっていう、まあそういう総合格闘技なんですよね。で、いろいろな意味で日本の武道的なもので体を鍛えてきたのが朝倉未来という選手なんですね。で、その後もフィジカルトレーニングや繰り返すトレーニングをね、否定して、実践トレーニングのみで短期間で仕上げる形式ということでね、1日に1時間しかトレーニングしないと。で、まあ、それ聞いた時はちょっとね、やっぱりね、実践スパーリングだけって聞くと何の経験もなくね、グローブつけてスパーする不良集団みたいで嫌だなと、まあ思っていたわけで、そういう人たちたくさん見てきたしね、それで強い選手なんて見たことなかったわけでね、まあそこまでに行き着く過程を知りませんでしたから、まあ彼がねそういう下地があったんだっていうことで、その部分に非常に興味を覚えたんですよね。でね、さてね、あの有名な喧嘩柔道の足原秀幸さんをね、なぜ出したのかと。で、私はね、もちろん空手バカ一でね、主人公のね、ま、大山マスタス先生をはるかに超える人気を誇る準主役と、ね、なってしまった足原秀幸先生を密かに尊敬していたっていう感じなんですけども、まあここで一つね、足原先生がどんな経歴で、空手の職人になったかっていう、まあ、調べたんですけどね、で足原先生の、まあ、幼馴染の証言を得てね作られた、
松宮康夫さんのね著書の喧嘩縦断と呼ばれた男という中でね、足原先生の成長のいきさつとか強さへの考えが、まあ、足原いや朝倉未来選手とね非常に似ているなと思いついたわけですね。まあもちろん足原先生の、まあ、さすらいからというとかそういうのも全部ね初版で買って見てはいましたけどね。まあこの本の場合はね徹底したね現地取材を行ったね名著なんですよね。で、その中でね先生の武道の基本というのは幼少の頃に習った剣道から来てるっていうことなんですよ。剣道はねもちろん日本の武道で間合い踏み込みというものがね非常に重視されていると。で足原先生が叩き合いではなくて居合いのように切り込むスタイルやタイミングを考える組手だったのは、まあ、剣道の影響だったっていうことだと思います。で足原先生の喧嘩っていうのはね街中で反社の人たちに、ゲームと称してね実戦を行ったわけですね。で肩ぶつけて相手が手を出す前に攻撃するという形で続き最短距離でパンチを繰り出すっていうそういうやり方で常にね道場の技が使えるかどのように使えるか実践で試して分析したようです。まあちょっとね褒められたことじゃないんですけどね、まあ、ただまあ相手が相手ですからね。で弟子たちもねなぜ今の技が決まったか理論づけるってことをね強く教えているっていうスタイルだったみたいです。だつまりね技の研究こそ命というふうに考えたわけですね。で足原先生がボクシングジムに通っていたかどうかは謎に終わっていたようですけど、足原先生が手技に関してはボクシングを深く研究する必要があったということで、ボクシングの研究をかなりしていたっていう、まあ、経歴があるみたいですね。しかしねそれを、ボクシングをその根本にしてはいないようですね。でムエタイも研究したされたようですけども、さばきの一環として蹴りに対する対応扱いを考えていたようですね。でつまり蹴りを受けてどう崩すかというそういう方向ですね。だからね足原先生はね習いに行くというより自分で持っているポテンシャルや技術を基盤にして映像などで研究し実践で試しで実際にその感触をデータとして分析するというのが喧嘩縦断足原先生の、やり方だったんではないかなと思いますね。でそういえばね足原先生は親もいないね天涯孤独の身の上だったわけで高校すら行けなかったそうですけども、中学時代は数学はのクラスでトップだったらしいですね。で非常に頭良かったらしいです。で芸術の面でもね賞を取ったりとかしていて、まあ、そういった部分は同級生がね証言しているんですよ。でつまりね分析する職人的な思考の基盤っていうのがもともと脳にあったっていうことですね。で、まあ、ここまで喋りましたけど、なぜ朝倉未来選手がなぜ現代の足原秀幸になり得るかという説明を加えねばなりません。で朝倉未来さん ね正直まあ、グレて喧嘩三昧までの理由はよく知らないし、お母さんをね守らず困らせたっていう面ではねちょっと私自身のね思想とはね真逆だから、まあ、理解できないし、足原先生の底辺でね労働してね生きてきたっていう青春とも真逆なんですけど、一つ気になるところがね、朝倉未来さんが若くしていつ死んでもいいっていう考えで生きてきた人なんですよね。でそして足原先生も不幸な境遇に対して捨て鉢になっていて35歳まで生きていられたら同じと、まあ、そのように思って生きていたらしいんですよ。でその2人の、ね、共通点が若い頃に捨て鉢になって命を粗末にしても良いという考え方の時期があったということですね。で2人とも同じ極真空手に出会い、そしてそれをもとに実践で使いましたが、足原先生は、ね、空手の職人として進んだんですね。で朝倉選手の場合はプロの、ね、選手として、プレイヤーとして、ね、進んだわけですね。まあ、進路は、ね、違うもののマスコミに騒がれる存在になったのは同じだということですね。そして、ね、2人の共通点としてパワーに、ね、頼らず肉体改造もほどほどにして、しなやかな体をしているという点なんですね。
で、芦原先生もね、ごつい体ではなかったですね。芦原先生の場合はキックボクサーのような体型ですけど、腰はまあまあどっしりしてるという感じですね。で、パワートレーニングはね、靭帯損傷とかね、リスクもあるし、朝倉選手の場合故障っていうのはあまり聞いたことありませんので、トレーニングをやりすぎると故障することも多々あると。ね、極真空手の、ね、天才空手家と言われたね、松屋清さんもね、スクワット200何十キロか上げて、ルート練習でしてて、失敗しちゃったんですよね。で、全国の整骨院を回って治療したんですけど、結局治らなくて、で、第4回世界大会で、ね、まあ私もね、間近で見ましたけど、第1回戦なんてもう足がくっちくちになっちゃって、もう本当に、これが松井明清かみたいなね、そんな感じになるくらい硬い動きになってしまったのを覚えてますけどね、まあ、結局優勝はしましたけどね。ただね、やっぱり気になるのがちょっとあって、朝倉さんのね、動画でね、マイホームジムを作ったっていう話ですけど、まあ、見ていてね、羨ましいなと思ったんですけど、まあ、ただね、発言でね、スクワットで200キロ上げたいとか言ってたんですけど、まあ、ほどほどの重さでやめた方がいいかなと、まあ、私もねパワーリフみたいなことやってたんで、限界をね、重量限界超える重量を持ち上げるときにはね、やっぱテクニック必要になっていくんですよ。それはまあ格闘技の筋肉とはまた別のものになってしまうんで、怪我もするし、僕も怪我しましたしね、まあ、やっぱりね、腕とか足っていうのはね、筋肉と靭帯でぶら下がってるだけなんですよ。で、切れたりねするとどうなるかというと、二度と修復しないんですよね。で、ベンチプレスにしたって脇をね、締め気味でやんないとパンチが遅くなったり腱を痛めたりするんでね、まあ、その、ね、まあ、格闘技に向いた怪我をしないように筋トレしていきたいな、してほしいなっていうふうに思ってますね。まあ、本当に靭帯損傷とかもやっちゃうとね、もう終わりなんでね、まあ、懸垂やりたいとか言ってたんでね、あの選択は非常に良いと思いますけど、まあ、できればね、ナローでやってくれた方が格闘技向けの筋肉がつくかなって、そんな風に思ってます。まあ、でもそもそもですね、私からミクル選手のね、あの魅力って何かって言ったら、映像などによる研究とね、実践トレーニングの反復の繰り返しっていうのは、芦原先生ともね、共通しているところなのでね、まあ、そこがまさしくね、朝倉未来に惹かれるっていうところだと私は思ってます。で、彼にね、最先端の海外に行くように周囲を言ってますけど、どうなんですかね。まあ、俺流でいいんじゃないかなと思うんですけど、彼にね、戦略と技の読解のね、資質があるならばね、勝つと思うし、負ければまあそこまでだと思うしね、まあ、その辺は勉強だと思うんですけど、海外に行けばね、まあ、フィジカルトレーニングとかね、間違いなくあるだろうし、慣れないね、ボクシング、レスリングの練習もね、あるだろうけれども、まあ、逆にね、壊される可能性もあるんでね。で、日本の武道を根本に、ストリートファイトで磨いた腕っていうのは、ジム内での研究、で、実践トレーニングっていうのは、まあ、ストリートファイトの延長みたいなもんですからね。練習を長時間やって格闘技漬けにするのも彼にとってはマイナスなのかなって思ったりもするんですよね。で、まあ、ちょっとすごく批判を受けてる、動画作成についてですけどね、芦原先生の場合ね、まあ、例にすると、小学校少年時代はね、芸術の、中学の時か、芸術の才能があって、人生の、いや、そうだな、賞も取ってたって話なんですけど、芦原先生のね、人生のね、後半っていうのはね、警察などのね、護身用の武器である、ね、A バトンのね、開発に全力を捧げていたんですよね。まあ、それはね、芸術的な要素もある、ね、職人作業だったっていうことなんですけどね。朝倉選手はね、現在 YouTube で動画作品を作ってますけども、私もね、動画とか作っているんで、まあ、動画作る作業っていうのは、まあ、アートを意識した動画もありますし、その昔ね、芸術家を目指していた、まあ、僕なんかはね、昔の夢を叶えてるっていう意味では、楽しい、まあ、作業ということでやってるんですけども、まあ、朝倉選手もね、動画作るっていうのは創造物をね、作り上げる行為であってね、アートの活動の一つであって、格闘技の、
練習も作り、動画も作る、時間も作ると。で、それは体を休めるっていう効果と想像力を伸ばして、生活にメリハリが出るんじゃないかなと思うんですよね。まあだから動画作りっていうのは遊び半分に見えるかもしれないけど、まあ真剣にやってるという部分があるんでね。まあこれ続けてもらっていいのかなと。で、一日中ね、ハードに体を追い込む格闘家もいますけど、まあ違うアプローチの選手もいて、まあ朝倉選手の場合は、まあ、想像力豊かにして、そうだ、足原先生のように、達人の域に達してほしいなって、まあそんな風に思ってます。まあ彼はね、できる逸材じゃないかっていう風にちょっともう期待してるんですけどね、そっちの方面白いなと思ってるんですよ。まあその想像力と研究分析力っていうのをね、磨くっていうのも、格闘技としていいんじゃないかと、まあそういう風に思うんですけどね。で、今はね、戦術としてね、垂直に立って相手の足取りとか許してますけどね、いずれはね、タイプとしてね、同じの、まあ、ミルコ・クロコップのようにね、足を徹底的に取らせないでね、パンチとキックで倒すスタイルで行くところに行き着くんじゃないですかね。で、山本キッドさんもね、レスリング出身ですけど、徹底して寝技を避けて足を取らせずパンチを磨きましたしね。で、ミケル選手のね、戦術はね、まあ、あれはあれでいいと思うんですけども、もう今度はね、足を取らせないっていう形になっていけば、もうだいぶ変わると思うんですけどね。で、ミルコさんもね、キッドさんもね、膝の靭帯痛めて、その後冴えなくなっちゃいましたけど、二人ともね、練習のやりすぎっていうのもあったと思うんで、まあ、とにかくね、やっぱりね、膝とかのね、怪我はね、命取りなんで、まあ、頭のいい彼はね、相撲での腰の強さだけではね、柔術家の引き込みは、ちょっとなかなか難しいものがあるって分かったと思うので、次はね、足を取らせない、そういう戦術を練るんじゃないかなと思いますね。で、今回のようにね、まあ、距離感があやふやだったりとか、相手の方がね、ローキックの数が多かったりするっていうのも、ちょっと違和感あったんですけどね、そういうこともなくなるだろうし。で、得意の打撃である、蹴り技のローキックがね、かなり効いていたので、逆に内股を蹴られて、距離をね、詰められる結果にもなっちゃってたんですよね。だから制空権を握ってね、戦って倒すべき人ではないかと。まあ、それにはやっぱり、打撃の距離っていうのが大切かなと。で、足原先生でもね、やっぱ寝技をやるとはとても思えないんでね、徹底して打撃の距離っていう、まあ、制空権をね、保つということが大切なのかなと。で、そうでなければね、今更、柔術をね、一からやってくのかなって、それちょっと難しいのかなと思うんですよね。まあ、防御からね、打撃達人にね、専念した方がいいのかなと、まあ、そういうふうに思ったりもしますけど。で、足原先生がね、リングに上がることってもうね、まあ、ちょっと想像もしたくないんですけどね、もし上がったならばね、朝倉未来選手こそね、足原秀幸の戦いを再現できる、まあ、そういう人物ではないかと、まあ、私は思っております。で、今のままね、生活変えることなく研究と戦術で朝倉未来選手はね、喧嘩柔道を受け継ぐことができたら面白いなと。で、あとね、願わくばね、引退しないで調子のいい年はやるというスタイルで、あやふやにした方がいいのかなと思うんですよね。で、まだまだね、研究して何倍も強くなってほしいなと。で、せっかくのスター誕生なんでね、終わり発言この前にして、ちょっとあれはね、良くないなと思ってね、今終わるのね、残念だなと思うんですよ。私はね、つい最近まで本当に無関心だった彼なんですけどね、今はね、がぜん興味を持ってね、ちょっと動画もね、この前、ジムの、マイホームジム見てた時は、なんか、この動画面白いなと思ってね、まあ全然フォームとか見てたら、全然、ボディビル、知らない人なんだなっていうのはすぐ分かったけど、まあでも、これから、まあ、体をね、全体的に鍛えて、なんか、スクワット何百キロだとかね、なんていうの、ベンチプレス180キロだとか、なんとかやっても良くないんでね、筋肉全体をね、体全体に筋肉鍛えて、あれで、そういうのを動画上げてくれたら、
新たなね、ファンがつくんじゃないかなって、そんな風に思って見てたんですけど、面白かったですね、あれ。でね、まあ、だからそういう風に、まあ今はね、本当がぜん興味持ち始めてね、必死の形相で戦う令和の喧嘩銃弾っていうね、そういうのに変身した姿、あと5年はね、見てみたいなって、まあそんな風に思いましたね。まあ年を取ってからね、達人というラインでいけばね、昭和のね、カリスマ、喧嘩銃弾、足原会館館長、足原秀幸さん、もうお亡くなりになりましたけどね、まあ、令和のね、そうですね、喧嘩銃弾、足原秀幸さんになれたら、まあ、面白いかなと、うん、まあ、久しぶりに面白いなと思って見てるんですよね。うん、まあ、期待を込めて、今日はね、あえて、まあ、あまりね、こういう動画はちょっとどうかなと思ったんですけどね。ちょっと、エールということで、作りました。うん。じゃあ、まあ、そういうことで、頑張ってください。以上です。